大垣共立銀行は今日、農業分野の実用性の高い研究や将来の担い手育成に取り組む団体を支援するアグリビジネス助成金の贈呈式を行いました。今年は鶏の餌に有機栽培した雑穀を使って温室効果ガスを削減した卵を開発している愛知県立さなげ農林高校など合わせて9つの高校や大学などに助成金を送りました。大垣共立銀行の林貴晴頭取は、皆様の研究が地域の役に立つようになることを心より期待しているとエールを送りました。